どうも皆さんこんにちは、サバ缶マジンです。今回はつい先ほど動画を収録していたところ、謎の音声が入っていたので、それについて投稿することにしました。少し音が大きいところもあるので、音量に注意してご視聴ください。いかがだったでしょうか。私にも原因は分かっていないので、分かる方がいればコメントお願いします。それと漢字の方はどうでしたか。あんまり気にしている人もいないと思いますけど。